うんいやー、毎日残業よ。このところほとんど会話もしてないもん。チューやめてよそんなの結婚して一月過ぎたあたりから全然してないよ。まああの人も私なんか相手にしてられないんでしょ。私そりゃあ好きだよ。好きだから結婚したんだもん。寂しいのが本音よ。でも仕方ないでしょ。これが現実かなーって。あ、それやったー。大量に飲み込んだよ。でもむせただけで意味なかった。あと息止めてみたり、水液飲みとかも、もうどうにかしてほしいよ、本当に。もう4日目よ。もうこんなの初めて。何が原因なんだろう。100回とか3日続いたら死ぬって嘘ね。いや、言ってないよ。第一何かに行ったらいいか分かんないし。あれなんだろう。内科か？もしかして精神科だったりして。あ、旦那帰ってきた。いやいや、珍しいよこんな時間に。残業なかったのかな。まああれだから。じゃあ切るね。じゃあね。これごめんな、最近仕事ばっかりで。そんなに驚くなよ。俺だって結婚記念日ぐらい覚えてるよ。それでしゃっくりは止まったの。でもチューされて止まったのか、忘れてたのを焦って止まったのか。まあ愛の力ってことで。いってらっしゃい。